お疲れ様です。これから会社の目標を説明をします。じゃあ、始めましょう。1番、お客様満足ナンバーワン。私たちは丁寧な言葉遣いでお客様に良いサービスを提供します。2番、品質ナンバーワン。私たちはお客様に温泉やプールやジムの施設を提供します。3番、スピードナンバーワン。お客様がチェックアウトの後で、私たちはすぐに部屋を掃除します。4番、給料ナンバーワン。十分な給料があると、サービスの質が良くなります。例えば、スタッフがもっと真面目に、効率よく働くようになります。5番、社員数ナンバーワン。スタッフが多いと、仕事をうまく分けることができるので、どの部屋も清掃やサービスの質を保つことができます。はい、以上です。どうもありがとうございます。